ごきげんようジャパラーの皆さん、ミヤです。ごきげんようノブです。今日はね、ノブくんがね持ってるこれ、こいつのねメンテナンスをする動画です。これが、まあ、リールなんですけど、僕が渓流釣りとかで使ってるリールになります。でこれ実はね、ミヤさんに譲っていただいたものなんですよ。使っていて最初すんごい巻き心地良かったんですけどね、なんか最近ちょっと巻き心地が悪くなってきた気がするんですよ。なんかメンテナンスしてないんじゃないの？そうなんですよ。一応こう回してみるとなんかね、ちょっと重たい感じ、ザラザラ感みたいなのがあるんですよ。それがちょっと気になったんですよ。でそんな話をねいただいたんで、じゃあ私がやってるメンテナンスをね教えようかな、まあ教えようかなっ て言っても独自でやってるやつなんで、釣りの先生たちがいろいろ湧く動画になるかもしれませんけども、道具のねメンテナンスボックスを持ってきました。パカッと、まあ、何が入ってるかっていうとね、こんな感じです。すんげえいろいろ入ってますね。まあリールのオイル、まあ結構オイルがいっぱいあって、すごいオイルだけで何種類もありますね。じゃあ2種類、2種類、左手の2本が同じで、これが 25% アップって書いてあるんですね。防サビ防止みたいなやつ、それはいいですね。のシマノの純正オイル、あとはシマノのドラググリス、あとはギアグリス、はいはいはい、まあ、よく釣り具屋さんで売ってるシマノのリールメンテナンスのセットみたいな、よく置いてあるのはこれとこれがセットで売ってる。見たことある？確かに釣り具屋さんで置いてるの見たことあります。でもなんかこんなにいろいろ種類あるっていうのはね、僕あんま知らなかったですね。綿棒、キッチンペーパー、はいはい、これはねティッシュじゃなくて、なんでキッチンペーパーがいいかっていうと毛羽立たないからって。あーそうか、なるほど。ティッシュだと毛羽立っちゃうじゃない。はいはいはい、はい、だからキッチンペーパー用意してこう落としていくといい。なるほど、まあ、リールの中にね、そういうゴミが残らないようにってことですね。他にはこいつパーツクリーナー、このね速乾タイプってやつをね用意するといいよ。へえ、これは普通にホームセンターで売ってるやつですね。そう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 、数百円で売ってるやつ。なるほど。今回使うのはパーツクリーナーとギアのグリスと、あとはちょっといい方のオイル、はいはい、あとは、ドラグ用のオイル、はい、グリスだね、うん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 、これを使ってメンテナンスしていきましょう。おお、あと他にもね、ノブくんにねちょっと急遽にこういうのあるといいよっていうのを用意してもらいました。それがねハンドルのベアリング、こちら2つ、こちらがラインローラーの交換部品になります。このストラディックはここのハンドルのところに、確かどっちだかな、1個しか入ってないのよベアリングが。ああ、そうですね、説明書見たけど1個しかなかったですね。の追加部品と、あとこちらラインローラーが、まあ、見てなかったからちょっと分かんなかったんで、一応買っとけばって言ったものですね。今回やるのはラインローラー、あとはハンドル、あとは中ね、簡単にメンテナンスできる範囲でやってみましょう。さあ行くぞ。まずは簡単なところから行こうか。このじゃあドラグノブ外してくれる？ここはいつも外してるところですね。外してるっていうか緩めたりしてるところか。このメインシャフトを掃除しちゃおうか。一番出した状態。なるほど、これが一番上に来た時ですね。そう、その時にここですね、うん、これを一滴ここにちょんとつけます。こう軸の部分に、うん、そしたらちょっとグリグリ回してくれる。はい、これはねこのオイルです。へえ。でそしたらちょっと汚れが浮いてくるから、キッチンペーパーでグリグリ拭き取ってくれる。うわ汚ね。うん、それがなんかまあ汚れだね。こういうところ綿棒で。ここですね、うん、ほいほい、うわすげえ、まあ、取れる汚れは取ってください。もう全部落とすぐらいの勢いで、うん、
で、もう一回オイルで一滴刺してください。はい、この一滴刺すだけで大丈夫。全然量使わないんですね。うん、これ同じにまた回して、うん、これどれぐらい回しといたらいいんですかね。まあ、10回か20回ぐらい回しとけば。なるほど。はい、はい、で、メインシャフトは OK でしょう。ハンドルちょっと外していこうか。このピン、こういうのを持ってるんで、このここにね、ぶっ刺します。で、フンって引き抜いて真上に、フン、おお、はい、取れました。うん、そしたらそこの脇に置いといて、なくさないようにね。キャップが出てきますと、中にあるかな、プラスネジ、これを外していきます。で、回すときは押す力7、おお、回す力3。なるほど。そうしないと舐めちゃいます。取ると、ここにプラスチックのベアリングですね。で、あとはこういう汚れがたくさんついている。うわ、これはね、グリスの汚れかな。なんかちょっと黄ばんだ色がついてますね。うん、これは後ほど掃除します。このピンでこんな感じで外していきます。外側にワッシャーとベアリング、中にプラスチックのベアリングの代わりみたいになるやつ。おお、なるほど、に分かります。はい、はい、パーツクリーナーで洗っていきましょう。はい、まずボールベアリングですね。で、これをパーツクリーナーでガーッと洗ってあげると。あ、すげえ。うん、つけちゃってもいいから。取り出しました。速乾性だからそこ置いておくと乾くんで。はい、その間に、うわ、汚ね。結構グリスがなんかダマになってる感じですね。こんな感じでパーツクリーナーで、はい、ありがとうございます。いや、パーツクリーナーすげえな。キラッキラになってきました。そしたら、あとこのハンドルノブ、ここもパーツクリーナーでグリグリ掃除しようか。どうなんだろう、こんなもんでいいのかな。汚ね。まあ、汚いっていうかグリスがね。これも完全にグリス落としちゃっていいんですよね。落としちゃっていい。了解です。ちょっと乾くの待とうか。了解です。で、汚れはこんな感じ。うわ、汚れというよりはあれだね、残ったグリス。そうですね。あ、回ってますね。うん、これは生きてる。冷めてる場合はこれが死んじゃってるのね。あ、なるほど。うん、で、せっかくなんで1個新しいやつを出して、うん、新品をやってみるとこんな感じ。これ覚えておくといいかも。めっちゃ静かなんですけど。うん、これが新品。やりたいことは、今これが元に入ってたやつ、こっちが買ってきたやつで、これを置いといて、この中に組み込んでいきます。メンテナンスをあんまりしない方っていうのは、どちらもできるんだけど、このグリスとオイル、グリスにするとちょっと粘度が高くて、うん、ヌメヌメしてる感じになる。なるほど。オイルにするとサラサラした感じになる。はいはい。だけど、こちら側の右のオイルにするとメンテナンスを頻繁にやらないと錆びちゃう。ああ、なるほど。オイルだと数回に1回バラして刺さないとダメだよ。ということは、うん、分解する道具が必要ってことですよ。うん、パーツクリーナーとオイル刺すことと一通りやらないですね。そうですね。まあ、でもそれ揃えてやってみたいんで、サラサラにしてみます。まあ、この中に2滴ぐらいちょんちょんとつけてくれれば。飲むで。うん、そんなもんで大丈夫。まずはベアリング、はい、あとは次にハンドル、で、次にワッシャー。はい、次にベアリング。これでハンドルが2ボールベアリング仕様になります。おお、はい、入りました。そしたら、あとはドライバーで止めてください。このカタカタがないぐらいにまで締めるとちょうどいい。完成。ちょっと回してみそう。お、すっげえ。こんな感じ。めっちゃ回ってますね。気持ちいいよね。俺これが一番好きなんで、ね、この回ってる作業も。あ、すげえ。まあ、これがハンドルのノブのメンテナンス。これは簡単だからね。そうですね。ハンドルキャップ回んないときはこういう、なんていうの、これ竿の止めるやつ。ああ、はいはい。コロで無理やりこうキュッてやると外れやすい。ゴムの力使ってってことですね。あ、来ました来ました。
ここと反対側にちょっと汚れがついてるようだったら落としてないようだったら油を刺しましょう。なるほど。ここに同じくオイルを刺してください。はい、一滴でいいかな。ちょっと、うん、ないですね。あ、拭きすぎ。あー、今のやりすぎでしたか、うん、だからここで一滴出してからやるといいですね。そう、垂らしてる。はい、一滴。それでくるくる回してみて。おーい、そうすると馴染むかな。なるほど。で、俺的にはこのギアボックスを開ける作業っていうのはやったことないから、ここまで。次はこのラインローラー見てみましょう。で、ここはちょっとね、特殊なネジ、プラスでもマイナスでもない、このね、トルクネジっていうのかな。こんな感じでトルクネジになってるから、これを外していきましょう。おーい、あの、舐めちゃわないようにかなり押してから。押して回す。あー、これ舐めちゃいそう。ワッシャー、ワッシャー覚えててね。ワッシャー、うん、はい。で、ラインローラーの中に、ラインローラーの中にベアリングが入ってるから気をつけて。なるほど。で、向きがあるからこれを覚えておくといい。この順番でこのラインローラーの回収部分、うん、ここが銀色になってると使いづらいんだけど、さあどうでしょう。どうですかね。これは使いそうだね、まだね。なんかそうですね、銀色って塗装が落ちるんだよね。そう。あ、なるほど。なんで大丈夫そうだね。これをこのまま使いましょう。そしたら一旦これらをパーツクリーナーでそーっと洗ってください。はーい、このままでいいよ。これは上から、あんま強くと飛んできそうですね。なのかな。うん、そしたら一個ずつキッチンペーパーの上に移しましょう。あの、グリスが全然入ってないね、もうね。そうですね、乾いたんで、じゃあ次は組み立てていきましょう。ベールを解除しとくとカチンってなっちゃうから、こんな、これが、あ、なるほど。これを気をつけてやって、最初から解除しておいて、うん、向き間違えないように入れていきます。ワッシャー、ワッシャーなのかな、これベアリングなのかな、わかんないけど、ベアリングっぽいけどね。まあそうですね、なんなんだろう。で、これも向き間違えないようにして、うん、入れます。で、ね、親指ここをね、押さえてないです。これがなかなか器用で、終わったらここにちょっとちょんちょんと、はい、オイルを刺しました。ありがとうございます。で、ワッシャー入れて、ワッシャーを上から入れて、うん、したら左手の押さえてるところをそーっとやって、口っと入れる。そう、こんな感じか。うん、そしたらネジを止めてください。はい、ギューッと締めちゃってください。はい、ラインローラーが回ってるかどうか。なるほど、確認してみてください。はい、回って、あ、回ってます、回ってます、うん、回ってるのを確認したらラインローラーのメンテナンス OK。 はい、ドラグチェックしましょう。はい、ドラグノブを外します。ピンセットで中にちょんってやると飛ばないようにして気をつけてします。これをまあこうやって入ってた順番に、これが上だね。そうですね、出っ張りが上です。そうするとここにフェルトが入っています。おお、これがドラグで滑ったりとか滑んなかったりするのね。なるほど。で、これは1個、なんでこいつをパースクリーナーでまた掃除して、これフェルトにもかけていいんですか。うん、かけていいよ。キッチンペーパーで拭き取ってください。はい、もう基本的に同じ要領ですね。うん、このパースクリーナーでやって、キッチンペーパーで拭く、うん、ここも今パースクリーナーかけたから、これも綿棒とかで汚れ落として。おー、ありがとうございます。だいぶグリスが残ってるな。フェルトをベチョベチョつけてくれ、うんうん、これをもうベチョベチョいっていいんですか。うん、ベチョベチョつけて。はい、これですね、ドラググリス。表裏ひっくり返してつけるぐらいの、うん、
して、うん、ピンをかかるとこがあるんで切れ目のところか。引っ掛けると、そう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 、中に入れてちょっと外に出すみたいな。うんうんうん、オッケー。ドラグは保管するときはあんまり閉めちゃダメ。ああ、そうなんですね。さっきのワッシャーを見てもらうと、あれってワッシャーをこうやって潰しているのね。はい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 。だからギューって閉めちゃダメ。保管するときはちょっと緩めてから保管するようにしてください。あ、なるほど。いつも僕結構ギュッとして保管してました。うん、ハンドルキャップ、ありがとうございます。はい、はい、一旦これでグリスアップ終了。わあ、もうくるくる回ってる。おお、すげえ。さあ、どうでしょう。回してみますね。あ、すっげえ軽くなった。本当に。本当っす。まあオイルにしちゃったからね。まあメンテナンスはまあ頻繁にやんなくちゃいけないんでしょうけど、わあ、すげえ。なんか変な重さがなくなりました。こういうね、低粘度のオイルもあるんだよ。はい。でもね、こういうのにするとね、ちょっとね、シャリ感が出るっていうか。でもね、感度はね、もうね、めっちゃ高くなるよ。なんかめっちゃいいオイルの感じしてますね。でこういうのも刺してみるのもありかもしれないね。で、値段が安いのはこういうのでメンテナンスするといいかと思います。ちなみに、もう一個リール持ってて、これ開けてみたいんですけど、いいですか？特にね、ドラグあたり開けてみると面白いかもよ。あー、ちょっと見てみましょうか。ほい、ドンと。うわ、汚れはそんなに。あー、でも汚ねえな。いや、黒いっすよ、これ。これはやばいね、ほら。うわ、やば、真っ黒。これは掃除した方がいいよ、多分。結構やばいのか、ドラグ。うわ、ちょっと開けてみ。ほら、もうほら、やば。なんかもう、カスがすごい。うわ、すげえ。これ、こうかな。あれ、なんかもう一枚入ってるみたい。うん、あのドラグがね、SW でしょ、それ。あ、そうです、そうです。うん、それはね、結構ね、2枚とか入ってる。わ、ほんとだ。この下にもう一枚。はいはい、うん、あ、でもそんなに油切れしてないね。でも汚ねえな。なんか、あ、これが一番下の部品だ。うん、あ、でこの下にもう一枚入ってたんですね。うん、うん、フェルトが3枚入ってんだね。そうですね。ちょっと掃除しとく。いや、やります、やります。これ見てしまったらやります。これでドラグは一旦完了。あとはだからこの辺のやつをね、こちょこちょやるといいかもね。そうですね。はい、今日はこんな感じでディールメンテナンスを教えてもらいながら、僕のストラディックメンテナンスしてみました。いや、マジでね、軽い。軽くなった？最高っす。マジありがとうございます。で、このハンドルがね、めっちゃ気持ちいいっす。年末年始だから、せっかくだから皆さんもやってみてください、という動画でした。それではご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。